茹で釜沸かすのと今日の分のおかずの仕込みをやってランチ分をそば製麺するっていう流れ。ちょっと待ってください。ご飯は4合です。温泉卵はだいたい20個ぐらいは用意するようにしてます。冷凍してから切った方がしぐれになりやすくて、これでだいたい 850g ずつ1つのブロックにバラとロースを混ぜてて、油っぽくなりすぎずいい油も出るように混ぜた方がいいしぐれができることに気づいて、細かいしぐれの方がそばとも合いやすくて、しぐれのあえたタレ、味付けのタレですと生姜です。でバラも入れてるんで油を使わなくてもいいぐらいに炒めれるぐらいの油は出てくれるので、油は使ってないでお肉の油だけです。美味しそうに見えるんですね。蕎麦屋とかうどん屋が見たら、お、なんじゃこりゃと思うかもしれないですけど、ほんまに蕎麦つゆ美味しいんでかつおベースで全部作ってて、昆布とか最初いろいろ試して、蕎麦つゆってうどんつゆとかめんつゆよりも醤油の味が濃い、だから私のとこの蕎麦屋のつゆも少量の濃いめのつゆを麺にかけるようにしてて。水回しの時にそばの味が決まるって言われてて、ミキサーしてる時は絶対目離さんようにしてます。
12時から。はい、ずっと通しで、ランチの時間を逃した人とかも結構食べに来てくれはりました。エビ天だけです。そう、おにぎりもよくおかかだけですかって聞かれるんですけど、おかかだけです。さっきだし取った時のカツオに味があるんで塩は使ってないです。大きめにしてます。だから結構おにぎりも買われる方多くて。1300円になります。1500円からは200円になります。少々お待ちください。今なんかどこで買おうかなと思って Google マップ見てきました。なんか見て、あ、お蕎麦いいなと思ってきました。ありがとうございます。エビ天そばになります。こんにちは。プロテインそば。プロテインそば。エビ天エビ天そば。冷たいの。2500円になります。一回かき混ぜてあげるとくっつかないです。真夏とかだったら75杯とかですかね。ランチタイムで70杯。徐々に今また集まってきてお客さんも増え続けてるんで。プロテインそばとエビ
何回か来てます。プロテインそば美味しかったですし、ヘルシーなところ食べてもそんな罪悪感がないのでたまに来させてもらってます。エビ天そばです。めっちゃ美味しかったです。お蕎麦がすごい美味しかった。あったかいお蕎麦も結構冬人気でしたけど、やっぱ私的には蕎麦は冷たいので食べてほしいっていうのはあって、やっぱ麺のコシが全然違うんで、冷たいお蕎麦の方がお客さんにもおすすめはさせていただいて。こんにちは。こんにちは。沖縄行ってて。あ、そう、昨日帰ってきて。なんか確かに黒くなって。ほんま？何します？何しよっかな。特段に仕込みをしているから。素晴らしい。すぐできます。素晴らしい。おにぎりも炊きたてでございます。素晴らしい。おにぎりは1個と、さっぱりしたいよな。生卵、ぶっこみで。お願いします。ありがとうございます。気をつけてください。いただきます。ありがとうございます。ほんまにお客さんのおかげで成り立ってるから一人でやってみせますっていうのはほんま気持ちの部分、最初の気持ちの部分だけであって、こうやってずっとお店を続けていったり何かをやったりするのはお客さんのおかげやって思ってます。2階ってどこで食えるの？右側に白いドアがあるので、そこ、はい、こちらで先にオーダーしていただいてから、右のドアからお上がりいただきます。そしたらお2回お持ちしますね。これも一緒にはい、一緒にお持ちします。はい、お願いします。すだちそばとおにぎり。去年の8月末に。そんな前から。そうなんですよ。気づきませんでした。ゆっくりどうぞ。空調大丈夫です。寒くないです。ピーク時じゃなかったらほんま2分ぐらいで完成するんで。提供スピード本当に速いですよね。ありがとうございます。ざるそばのはい。麺大盛りで。はい。してます。ごゆっくりどうぞ。飲食後のカップと容器こちらに置いていただければと思います。うちもじゃあ牛しぐれそばで。はい。はい。温玉トッピングしますか？温玉トッピングしますじゃあ。はい。1300円にな1300円。ります。はい。ありがとうございます。お気をつけください。打ち粉使ってたらひっつきにくいんですけど、製麺してすぐの麺をこうやって湯がいてるんで打ち粉使わずやってて。はーい。ありがとうございます。お待たせしてます。お待
ゆっくりどうぞ。そば粉に加水する水の割合でそばのこの麺の状態が全部決まるんで、この水を足した時のおからのそぼろ状みたいな感じになればちょうどいいです。お店やる前にずっと研究してて、製麺の研究してた時は麺にもならなかったり、その麺できても持ったらすぐに崩れちゃったりとかあったんですけど、今はだいぶ安定していて、やり方を見つけて。なんかよく通る人とか覚えちゃいます。すいません、お待たせしてます。まあ美味しいですね。はい、何回か来てますね。10割そばの持ち帰りできるっていうのがありましたので、タクシーの仕事やってたんで持ち帰りでメインのおすすめの牛しぐれ何回か頼んでたんですけど、一通り今日は頼んでみようと思って、プロテインそばっていうのが筋トレが趣味で、もう13年ぐらいやってますね。いつもありがとう。取材いつもありがとうございます。そばトゥーゴーはまずそのトゥーゴーっていうのが日本語でいうテイクアウトっていう意味で、アメリカ英語はそのテイクアウトって言わないんですよ。お持ち帰りのことをトゥーゴーって言うんですけど、まだまだもっとこれからもアップデートしていく予定はあるんで、もっとかっこいいお店にしたい気持ちはまだまだ全然満足してないんですけど。何にしよう。何にする？何でも。そばちにしようかな。誰か牛しぐれ食べたい。食べたい。じゃあプロテインにしようか。プロテインで初めて食べるかも。すぐできると思う。小学生の幼馴染です。どんな子やったんですか？ボス。大丈夫？一人で独立されて生涯されてるのって、その同い年の人から見てすごいです。かっこいい。ほんまにやると思ってなくて、でなんかそのやるって決めてからめっちゃ早くて、もう知らんうちにお店とか全部コンセプトとかもなんか自分で考えてて、でなんかそのコンセプトも私ともう一人仲いい子が3人で小学校の幼馴染の仲いい子がいて、その子と一緒に行った海外の旅行先でインスピレーションを受けて、でいいかもってその時に言ってて、でそれがちょうどもう半年後ぐらいになんかこういう形になってていただきます。うまい。
うまっ。ほんまに美味しい。美味しい。かっこいい。バイクまで車で行って食べるそば。買って帰ろうかな。私はプロテインそばを食べました。梅が入ってて、あとブロッコリーとゆで卵と鶏肉が入ってます。梅が効いてて、ブロッコリーとゆで卵で、腹持ちもいいしヘルシーで美味しかったです。今日はすだちそばを食べました。めっちゃさっぱりしててめっちゃ美味しい。おそばでした。マジありがとう。ありがとう。気ぃつけてな。うん、ありがとう。めっちゃいい天気。こっからも普通店員さんってフランクない？大丈夫？載せとくインスタ。ありがとう。また遊ぼうなんかのタイミングで。仕事終わりとか。あり、またご飯行こう。はい、ありあり。普通の10割そばは結構ボソボソとした麺っていうイメージを持ってる方が多いんですけど、このそば2ゴーの10割そばは結構つるっと細麺ですすれる麺になってて、ほんまに10割そばですかとか聞かれることも結構あります。ここ関西大阪でやっぱうどん文化じゃないですか。ターゲットに合わせたというか、大阪やったらこっちのそばの方が好きやろうなっていうので、そば大好きすぎて自分でもちょっと前までほんまに1日3回ぐらいそば食べてたんですよ、働きながら。で今はちょっともう食べ過ぎやから制限してます。お待たせしてます。九州ベレそばになります。ありがとうございます。ありがとうございます。2025年の8月末にオープンしてまだ1年経ってないんです。不動産関係営業マンしてて、いい物件って自分の目で見ないとわからないんで、ずっと自転車でぐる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 してここ見つけて、この土地のオーナーに直談判してそしたら貸す予定なかったけど、そんな若い子が店やるって言って夢持ってるから応援したいっていうことで貸してくれることになって、これちゃんとその10割そばの製麺機で、ここの会社の社長さんもめっちゃ応援してくれてて、その方も東京からわざわざ1回食べに来てくれはりました。支えに支えられて、もう学生時代から何か自分でやりたいっていうのはずっと思っていて、で蕎麦屋さんをずっとやりたいっていうのは思ってて、けど全くこういうテイクアウトカップで提供するとか発想はまだ思い浮かんでなかったんですけど、会社辞めて蕎麦屋に向けていろいろ考えてる時間の時にギリシャに旅行に行って、でギリシャでこのカップでパスタを提供してるお店がめっちゃ流行ってて、これを10割そばでやったら体にもいいしグルテンフリーで、10割そば屋さんって私めっちゃそば大好きやから、昔からいろんな、もう大阪やったらほとんど行ったことあるぐらいは、もちろん県外もですけどそば旅行みたいな感じでよう行くんですよ。10割そば屋さんって格式高いイメージもあるし、実際にも、カジュアルな感じではないお店がほとんどで、カジュアルに10割そばを食べれる店ってないなって思って、駅前の立ち食いそばとかと格式高い10割そば屋さんの間を取ったカジュアルに10割そばを提供できるお店作りたいと思って、すぐ動きましたね。物件探して、実際にもテイクアウトのお客さんも結構多くて、皆さんオフィスに持ち帰って食べたり公園で食べたりされる方が多くて、最初は紙の容器で提供するの
お客さんとかからびっくりされてたりしてたんですけど、他の周りの大人たちとかには「いやー紙の容器は」とかっていろいろ言われてたんですけど、やっぱ一回食べてくれたらみんなこの容器でもいけるんやっていうの分かってくれてリピートしてくれるんで、なんか貫いてよかったなって思いますね。このめっちゃ批判浴びてたんですけど、最初は性格的にも誰かがやってることは絶対にやりたくないんですよ。誰もやってないことをやりたくて、別にそれで失敗してもいいと思ってて、新しいのを作り出す方が楽しいから。デリバリーも最初はもう絶対にやりたくなくて、実際に買いに来てすぐ食べてもらった方が美味しいっていうのと、その配達途中で崩れちゃったり麺が伸びちゃったりするのが嫌でやってなかったんですけど、そこもちょっと麺改良して、でつゆもデリバリーの時は別添え、こういう風に別添えにするようにして、おかげさまでリピーターの方にも気に入ってもらえて、リピーターの方にはいつもご利用いただきありがとうございますって書いて、初めての注文の方にはこの度はご注文いただきありがとうございます、10割そばですのでお早めにお召し上がりくださいっていうのをメッセージ添えて、このショップカードなんですけど入れるようにしてます。開業資金はもともとサラリーマンで営業マンやってたんで、その時に貯めた貯金全額と国金、国のお金を借りる、最初そば屋やるって決めた時にもうすぐ動き出したんですけど、審査もめっちゃ厳しくて、飲食経験ないし、その営業マンがそば屋をやるっていうのでお金貸すのってまあ難しいじゃないですか。けどまあ必死にアピールして通い詰めて、借りれることになって、貯金とその国金で借りたお金でこのお店も全部作って、でこのガラス張りにしてんのとかも自分のオーダーで製麺してるところが外から見えるように、でやっぱオープンキッチンやったら見てても面白いと思うし、人が通るんで通りすがりの人が注目できるような形がいいなと思って、こういう形にしました。どうにかこうにか絶対自分の自力でやりたい。足りひんかったら最初かけるお金を削ればいいだけやし、気持ちがあればお店を始めることできるんやなっていうのも学びました。気合い夢というか目標は外国でこの蕎麦屋をやりたくて、でも一回この日本で親しみのある土地でやってみて、で外国人もよく通るんで反応見たいなっていうのも思ってて、で実際にやっぱ外国人の方もめっちゃ気に入ってくれてて。We have English menu? Thank you. Oh, only chicken. Only chicken. Fish. Fish, okay. Thank you so much. すいません、お待たせしてます。Do you have soap in the soba? Yeah. Oh, here or only? Upstairs. You can eat. Like wide door, upstairs. さすがに夏はアルバイト1人か2人は去年も雇って手伝ってもらってたんですけど、そばトゥーゴーの SNS に上げてたら働きたいですとかメッセージいっぱい来てて、その中から長文送ってきてくれた子を面接して採用して、いざプレオープンってなった時に当日飛ばれて、いきなり店始めてすぐまず人間不信になって、ちゃんと面接して時間かけて、で設備も見てもらって、でいろいろこれからじゃあよろしくお願いします、頑張っていこうっていう時に当日飛ばれて連絡も返ってこやんくて、そこでちょっと人間不信に陥ったのはあるんですけど、で結構同世代の女の子で結構仲良くも喋ってたんで、こんなことあるって思って落ち込んでたんですけど、周りの飲食店のオーナーさんとか言ったら、もうそんなん当たり前ってみんな言ってたんで、そういうのも全部学びやなと思ってめっちゃ強いです。気弱かったらそば屋できないでしょ。
待たせしてます。はい、ありがとうございます。飲食後の容器とカップこちらに置いていただければと思います。わさびめっちゃ入ってる。友達です。すだちください。はい。いこんにちは。つも絶対すだち食べるんですよ。食べてみたらわかります。めちゃくちゃうまいんで。はい。食べたらわかります。あっさりしてますめっちゃ食べやすいです。おすすめです。でもやっぱそうやってランチ逃した人でも開けてたらお腹空いてみんな来てくれるんで。私も実際営業マンやった時に空いてる店なくて困ってたんで。わうまそう。ブラボー。うわ早い。ブラボー。肩に包むの早っ。いただきます。これが一番うまい。うわ美味しそうすぎる。それもうわうまそう。めっちゃ味がしっかりしてますね。こう入っても。めちゃくちゃ美味しい。こう入ってる。うまっ。甘い。何神社建てる何神社みんなバラバラにしちゃう。あ、飛び出して好きなんで、これでも冷たいお蕎麦がね、また美味しいですね。で、すぐパッて食べれますし、気兼ねなく、そういうところですかね。美味しいですね、シンプルに。常連さんの方は生卵2個をいつもトッピングで覚えるぐらい通い詰めてくれてるんで。いつも食べるめっちゃ早いんですよ。近くの蕎麦屋さんとか、オーナーさんとかもみんな来てくれてたり、他の飲食やってる方とかもなんか定期的に様子見に来てくださるんですけど、やっぱそういうとこで私のお客さんと違うお店のオーナーさんが知り合いやったりして、よく前でこういう会話交流の場がよく生まれてて、私はめっちゃ嬉しいんです。ありがとうございます。お店の気に入ってるところはまず味が美味しいっていうのと、特に十割そばっていうのがこんなに美味しいんやっていうのを気づけたお店です。で、あとは店主のお姉さんがめちゃくちゃキュートでチャーミングな方なので、毎日会いたいなと思ってきてます。めちゃくちゃいいです。超フレンドリーなんで。お待たせ。きつねうまいよ。がっつり大好き。いつも通りすすっちゃって。器具系触ったりするときに手が切れちゃうんですよ、素手だと。だから絶対この手袋して。前職の会社の会長に結構お世話になって、いろいろビジネスのこととか教えてもらって、私が一番リスペクトをしてる人なんですけど、その人と話してる時に「会長って人生で後悔することとかあるんですか?」って何気なく聞いたら、自分で会社をやらんかったことっていうのを言ってて、結構大手の会社なんでずっともう就職してから会長まで上り詰めた人で、言ってるの聞いてすぐやめようと思ってで、私会長にも言ってたんで、自分で何かしたい、起業したいっていうのを。私姉いるんですけど、家族誰も信じてなくて、私がそば屋やるっていうのも全然信じてくれんかって、いやいやほんまにやるでみたいな、けど全然信じてくれてなくて、いざ実際に私がその国金からお金借りれたり、
物件探して物件決まったりし始めて、ようやく信じ出してほんまにやるんみたいな、まあ、そっからでもオープン準備とかも手伝ってくれたりして応援してくれてますね。ちょっと電気